はい、格闘タクニュース、ゾウの雑白です。今回は、朝倉未来、調子に乗り、外国人にボコボコにされ、負傷していたについてです。今週1において、オクレヨン VS クリスチャン・リーの1フェザー級タイトルマッチが行われます。そのインタビューの中で、噂されていた事実が判明したのです。クリスチャン・リーのジムに、武田浩二選手や阿部大志選手が行っており、その中での話で、我らのサメ肌、土色、ナポリタン・マッチスより、ナポリタンな朝倉のみっくんが、実はボコボコにされていたという噂がありました。しかも、態度が悪かったらしく、武田選手はその煽りを向けて、スパーリングでもボコボコにされたという噂も立っていたそうです。その噂を確かめるべく、インタビューで聞いたところ、噂って本当に尾びれがつくんだねとクリスチャン・リーは話していました。実は日本からジムにやってきた人がいたのは事実。一人は普通の人、もう一人は YouTube でいろんな相手をぶっ飛ばしている人だったと言ってました。これはおそらく朝倉のトップチームのみっくんとその金魚の糞たちでしょう。僕としては手合わせをすることは全く構わない、ただし所属選手以外がビデオを撮ることは断っているんだと話しました。それでもスパーリングをしたいと朝倉のみっくんが言ったことから軽めの練習をしたそうです。そしてスパーだから一本も取ったけどとスパーリングで一本を取ったことを話しました。朝倉のみっくんは練習で一本取られることはないと言っていたものの、簡単にクリスチャン・リー選手に一本を取られたそうです。またクリスチャン・リー選手だけでなくブルーのブッチ選手も一緒に練習し、ぶっ飛ばしたわけではないがテイクダウンしてトップを取ったからハードに見えたかもしれないと暗に軽い練習でボコボコにしたことを話していました。あくまで本気でやっていたことはないと言っていましたが、実際は軽い練習でも1本取られトップも取られていたのでしょう。そして朝倉未来は軽い練習で肩を負傷し、実際はハワイで練習できなかったのです。このことは武田浩二選手が少し漏らしていたので噂にはなっていましたが、やはり本当だったようです。おそらくですが朝倉のみっくんが偉そうな態度でジムに来て、少し心象が悪くなって軽いスパーリングと言いながらも一本を取ったりトップを取ったりして遊んだのでしょう。そこで朝倉みっくんは向きになり怪我をしてしまったのだと思います。ハワイアンデブになり増長した朝倉みっくんですが、 YouTube で迷惑かけるのは日本国内だけにしてほしいものです。以上となります。それではさよなら。